今日もお家でゆっくりしてたんですけど、あの M リーグのダイジェストを見たりしてました。今日はあと本を読んだりもした。寝るのが普通になってしまってる。ちょっとやばい。ついてない写真撮りましたけど、すごい美味しかった気がする。そう、美味しかった。一人でもちろん作りましたからね。ママの手伝いとかなく、まあ、レシピは見ましたけど、炊飯器は壊れたとかじゃなくて、ちょっと時間をかけていろいろしたいなみたいに思いまして。あ、そう、麻雀の話ってテロップに書いてから全く麻雀の話してなかったですけど、そう、トップ名取ったんでが放送されてめっちゃ緊張した。緊張伝わりました。わーい。なんかスワン校になるまでに違う役もいろいろ考えてて、でもなんかめちゃめちゃ自分で積もるのがあの揃ってきて、あ、スワン校いける、そうなった。なんか緊張しすぎてね、なんか普段のちょっとなって思った。よかった。ほとんどですかね。が喋ったりしてるのを笑ってた記憶はある。なんかもう、それなんか前回、今回の収録の前にも、あ、最後来週16日にあります。ね、点数計算とかその範囲を計算をするっていう、それがまだまだ減っがないと、まだ私は勝てない。
んかそんなこともないんですけどね。点数っていうか裾が広がっていて山を崩さないかとハラハラしました。6着写真送って形がちょっと麻雀向きではなかった。そう、最近麻雀があんまできてなくて、ゲームとかなくて、だからました。そう、ママに買っていいって聞いたら使い道はみたいな感じでちょっと聞かれたんですけど、あの一人で言ったら、まあそのね、ママとかもやっぱできない時もあるじゃないですか。だからそういう時はなんか、そう、自分のやる気を出すために和室麻雀を注文しましたぐらいまでには来ると思います。前に買ったのは、もともとあったのはおばあちゃんのうちにあって、そう、でも今取りに行けないんで買いましたね。でも前から欲しかったんで、なんかモーパイするとき、モーパイするときは透けてない範囲でねしないとダメですけど、そうそうそう、だからあの届いたら紹介しますね。あ、ティファニーの、はい、見ました。めっちゃ可愛かった。でもめっちゃあの使うって飾りそう、使うのはもったいなくて、可愛すぎて飾ってしまいそう、部屋に片付けられない、あれは可愛すぎて。めちゃめちゃ可愛かった、調べたら。早く届いてほしいな。あと麻雀のあのあれ、本じゃなくて問題ドリルみたいなのも運が味方するように勉強をしておきます。どういう風に勉強するの？あ、でも本一番はやっぱ実践だと思うんですよ。でも やってるけどちょっと硬い感じになるけど、まあゲームなんて楽しい時に麻雀して、で、私はね、点数計算をね早く覚えないとなって感じですね。岩田カレンちゃんと話したのって来てる。そう、
カレンさん、岩田カレンさんがいて、そう、上手だねって褒めて、終わってからも、番組終わってから話しかけてくれた、嬉しかったです。なんかもう真剣すぎて、なんか半分しか頭に入ってきてないもん、トークが。だからすごい愛想笑いじゃないけど、なんかめっちゃ聞いてる風で全然聞けてないんですよね、麻雀中の会話って。家族で麻雀してた時は誰が一番話すの？なんかダジャレとか言いながらやってます、家族でやる時は。あのあれよ、例えば何を最初にしてたのに、もう一回何を積もって何を捨てるときはもう何なんとか言いながら捨てる、ではいはいとかなりながら進んでいって、シャアを捨てるときはしゃあないなって言いながらシャアを捨てたりしますね。そういうようなことをしながらおじいちゃんとかと打ってます。そう、いて、キューピンとかパーピンめっちゃ捨ててるときはたこ焼き屋さんとか言ったりしますね。それは言わないとってきて、なんか怖くて言えない。めっちゃ心の中では思ってるんですよ、あしゃあ来た、あしゃあないなとか、めっちゃ心の中では思ってるけど、ちょっと怖くて言えない。本当に家族以外と打つときはちょっと遠慮しちゃうね、そういうの、そういうとこですよね。芸人さんがあとは何とかしてくれるって、確かにね、フォローしてくださる方がいれば嬉しい。じゃあ今度会った時は芸人さんがいたら行ってみますね。
あ、じゃあ今日も30分ぐらいになったら読んでいきたいと思います。ダジャレマージャン、ちょっと普段からちょっと癖つけとかないとですね、そういうのもちゃんとね。なんか今日 M リーグっていうか麻雀の試合を、まあ、見てて、解説の方がおすごいって思った。麻雀を打つのもめっちゃ緊張するけど、解説の人もなんかこう見てる人に伝わるように、なんかその訳を言わないといけないから、なんかめっちゃ解説の人も大変そうやなって思ったね。で、見るのもめっちゃで勉強になりますよね。ね、今日はね、麻雀の動画以外にもフリブイコンサートのレッスンした時のフリブイとかを見てたんですけど、なんかみんなマスクしてるから誰が誰か全然分からずに、あ、この子うまーとかずっと見てましたね今日。あとはフリブイレッスンあるあるか分からんですけど、分からないですけど、なんか夏とかはまあ普通にレッスン着、半袖 T シャツのレッスン着とか多いけど、冬とかになるとこういうパーカーとかトレーナー、スウェットとかで、長袖とかロンティーっていうのとかでレッスンしてるから、フリブイを見るだけでどの季節かってわかるね。そう。本当にマスクしてて自分もどこにいるかわかんないくらいでしたよ。本当さっき。人数多いと。あ、30分だった。教えてくれてありがとう。じゃあね、ランキングをね読んでいきたいと思います。13位、 SRK あった、今日のパーカーかわいいねーさん、ありがとうございます。書いてないけど。12位、鉄あった台湾、スリちゃんの麻雀のお話面白かったですさん、ありがとうございます。書いてないけど。11位、みなちゃんあった、スリちゃんの配信見たのでお風呂入ってきますさん、ありがとうございます。書いてないけど。10位、中心アット、こっちか、中心アット、セリちゃんの髪の長さ好きですさん、ありがとうございます。書いてないけど。9位、上映アット、セリちゃん目指せトップ目4代目さん、ありがとうございます。頑張るんだ。8位、吉本レッズあった、優勝おめでとう、セリちゃんは自慢の推しです、セリカラブさん、ありがとうございます。嬉しい。7位、ヨッシーあった、
チンおめでとうございます。さんありがとうございます。と成人式じゃん。6位のりぴーアットセリーちゃんは腹筋何回できますか。さんありがとうございます。腹筋30回ぐらいですかね。ちょっとやってないんでわかんないですね。あと、今日も、白くて安心しました。さんありがとうございます。書いてないけど。4位ジャガバターアットセリちゃんトップ名4代目希望さんありがとうございます。頑張ります。3位ひでやきアットセリちゃん冠番組モテますようにさんありがとうございます。頑張ります。2位スイカの種アットマージャントップおめでとう次は4代目だねさんありがとうございます。そうですね。そして1位は1位は淡路の黒ひょうアットトップ名やったねバンザーイさんありがとうございます。はい、ということでありがとうございます。4代目を応援してくれてありがとうございます。フードをねかぶってあざとかわいいポーズしてみてっていうコメントがあったんで。あざとかわいいってどういうこういう方。でもこれはあざとくはないよね。前回がね3代目取れなかったんでね。フードかぶったら麻雀強そうってきて。本当ですか。なんかパーカーかぶれみたいなネタありません。チョコプラさんのかぶれみたいな。あとタートルネックの人もいますよね。わざとかぶってますか？ありますよね。明るさが。そうそう、テレビでやってた。あ、そう、ミスターパーカージュニア。あ、そうそうそう、それそれ。めっちゃ面白いあれ。初めて見た時何してんのって思ったけど、なんかめっちゃ癖になります。あ、そう、髪はね染めてますね。前に染めに行ってピンク系にしてるんですけど、あんまりわからん。わかる。
あ、 TikTok ね、そう撮ろうと思って今日も見てたんですけど、ちょっと何撮ろうか、そうコーディネートってやつをね撮ればいいんですけど、ちょっと撮りますね。撮るまでがね、ちょっと、あ、そうそうそう、撮ろうって思うんですけどね。そうそう、他に好きな YouTuber は、 YouTuber めっちゃ私見るんですけど、最近はね、誰、あ、小島春菜さんと、うん、あとはね、アイズワンの動画をめっちゃ見ますね、私。踊ってるやつ。セリちゃんも YouTuber やろうってきて、あ、 YouTuber ね。あ、そう、パノラマ、そうですよ、パノラマめっちゃいい。あとはでも前に出てきたのを見るんですけど、見ますし、いろいろ見ますね。あとは最近は掃除の便利グッズみたいなのを見てました。そう、履歴見たらそれ見て、うんうんうん、かりん YouTube やってるよね。見よう、ヤマリンチャンネルもね、たまに見ますよ。山田七海ちゃんと谷川、いつか主婦やってますよ。45分ぐらいまでアフタートークして終わりたいと思いますね。あ、そういえば今日ドボンやるってメール書いてなかったっけ、どっかに。あ、書いてないわ。じゃあドボンは21時とかからしますかね、か10時、ボーナスタイムの22時か、かなー。あとメール書いて届く時間を考えると9時台はちょっとあれかな、22時05分30分30秒までできますね。そう、あのイベント始まってるからちょいちょいやってますよ、ドボン。ちょいちょい、あ、そしたら昨日七瀬と当たった。
久々にメンバーと当たるとね、テンション。今日はメール下書きしてなかったのか、そう、あの写真がなかったんで、ちょっと写真を撮ってなかったんで、写真をね撮ったら下書きっていうか書いて送りますね。じゃあね、ドボンもよろしくお願いします。もしかしたら明日も配信すると思うので見てください。成人式ですね。全然成人式感っていうかないと思いますけど、祝日なんで配信します。袖配信、振り袖今ここにいないんで無理ですが、写真は前撮りした時の写真はどっかに載せたいと思います。一番最初に話した8メンバーは誰？なおちゃん。なんで知ってんの？なおちゃん、なおです。一番最初に話したなんか説明会の時に一番前の席だったんですけど、その後ろが太田奈央ちゃんで初めて話しました。どんなお話したの？そしたらなんかって言ってくれました。たんですけど、なんか結構仲良くなれて、なおでいいでみたいな言ってくれたんで、途中からなおって呼んでましたね。懐かしい。その時あんまね話してなかったけど、東京とかそういうエリアごとに列になってて、で関西でたまたま一番前だったって。そうです。会えたら会いましょう。今日も見てくれてありがとうございました。また明日も配信すると思います。またね、ありがとうございました。